つい先ほど、谷国家公安委員長が取材に応じ、発言について釈明しました。まあ、食事はね、ずるりしてもしなきゃならないと思いますよ。限られた時間で、まあ、その舌足らずな面があったということはね、そしてそのことで、誤解を招くような発言に受け取られて、まあ、いろいろご意見をいただいているということは、まあ、しっかり受け止めなければならないというふうに思っています。